服の上からだからかもしれない。服の中にじゃあマイク入れるわ。ちょっと待ってね。よいしょ。 OK。 どう？あ、お腹の音なっちゃった。めっちゃ今恥ずかしい。すっごいなんかいいタイミングでお腹の音なっちゃった。めっちゃ恥ずかしい。めっちゃ恥ずかしい。めっちゃ今の恥ずかしい。別になんか鳴るつもりなかったんだけど、すごいお腹の音なった。恥ずかしすぎ。恥ずかしすぎる。今のはどうよ、心臓の音入ってる？めっちゃ今おっぱいにマイクくっつけて話してるんだけど、すっごいね。どう？